ダンスってやっぱどこまで行っても体を動かして体ありきのものなんですね。でそんな中でそのこれは通ずるのかどうかわからないんですけど、やっぱりその一流のアスリートの人たちの体だったりとか、その人たちのプレーだったりとかで、なんかこう自然界のルールにものすごく準ずるものがあるなと思って見てるんですよ。で僕はその動物園とか行ったりするの好きなんですけど、その動物園のまあね、あの動物をこう見てると本当に足音立ててる動物っていないんですよね。でなんてこう美しいし、なんて静かで、なんて強いんだろうと思うというか、そういう時になんかこうそこでもなんかこう学ぶものがあり、うん、で自分が踊りを踊る時にはそれが全て生きてきて、だからそこの境目は僕はちょっとあまりわからないんですけれども、なんか通ずるものがあるのかなと思いながら、はい。でも僕はじゃあスポーツマンかっていうと、多分全然そんな自分はそんな人間じゃないので何もスポーツもちょっと語れないんですけれども、ただ体をもちろん動かすのは好きですし、はい、なんか噂だとブレイキンがオリンピック競技になったんですか、なってないですか。なります、好きなやつになります、はい、はい、っていうことなんで、すごいダンスのね中でも本当に注目なんかもされてきてると思うので、僕はすごく嬉しいなと思いながら、はい、すいません、そんな答えで。ありがとうございます。終了とさせていただきます。そろそろ終了の時間が近づいてまいりました。最後にお一方ずつ本イベント、そして東京2020へ向けてのメッセージを一言いただきたいと思います。まずは私の司会の方からお願いします。松井さん、お願いします。はい、そうですね、先ほども言ったんですけど、なんとか会場に潜り込めるように頑張りたいと思います。ではぜひ皆さんとですね、素敵な多分皆さん東京の人ばっかりだと思うんですけども、2020年楽しみましょう。どうも今日はありがとうございました。2020のオリンピックのところで、多分競技に入る方たちは世界新記録を狙っていくと思うんですね。でそれって多分未来のためにあって、その時1ミリでも何かバーを1秒でも 0.01 秒でも速くするとかっていうことっていうのが次の人たちへのモチベーションだと思うので、その今少なくとも僕が大人としてここに座っている中で、なんかこう2020年のあれがなんていうんですかね、その時の本当に最高傑作だっていうのは多分日本人全員が望んでるものだと思うんですよ、僕も含めて。そこがすごい、こんなことって不可能可能にしたんだみたいなものをバーに設定することで、もしかしたら何十年後かの次の東京オリンピックの際に、次はあれを超えようとか、その次のオリンピックであれを超えようとかっていう風に、また次の後世の人たちがモチベーションがどんどん上がっていって、そうやってこう文化は推奨されて、どんどんこうイノベーションされていくと思うんですね。なんでそういう挑戦をとにかく僕自身も自分のフィールドで今後も続けていきたいと思いますし、本当に心からそれに携わる方全員を応援しています。はい、ありがとうございます。はい、オリンピックってずっと長らく人類の祭典っていうコンセプトで来てるんですが、面白いのがですね、ロサンゼルスの1980年ですね、100m の優勝記録が9秒99なんですね。ご存知かもしれないですけど、日本記録はもうすでにこの記録を超えてます。カール・ルイスの記録だったんですけど、僕は長くこうタイムだけを競う競技にいたんですけど、やっぱり最後の最後、本当の人間の限界を決めてるのはやっぱりメンタルというか頭の中にあることで、こういうこんなもんかなっていう人間の限界の蓋がカパッと外れるようなものを目撃するのがオリンピックじゃないかと思うんです。それが、必ずしもみんな知らなくても、違う世界でそういうふうにことが起きたらいいと思いますし、今回は私たちの世界の時と違ってテクノロジーが介入してもっと面白いことが起きると思うので、そういう瞬間を目撃できるのを楽しみにしています。では、お兄さんお願いします。Well, to me, the Olympics is like the single event that comes like every 2 years, that all the world come together, every countries are represented and coming together. So I hope that the Olympics here in Tokyo will be also a spark for all humanity to come together and face the challenges that is happening right now on the planet, and that
everybody like comes proactive and collaborate together instead of focusing on differences. オリンピックというのは実際にその2年ごと、夏冬を含めると夏冬と含めると2年ごとのオリンピックがあるわけなんですけれども、まあ、このオリンピックというものはその世界中の国々が実際に参加する本当に世界中の国々が集まって一緒にこう競技をするというチャンスなわけです。で実際にこの東京大会においても今その世界中においていろんな課題があっていろんな対立などもあります。でお互いのその違いというところに目を当てるのではなく一緒に集まって積極的にこの前向きにこう進んでいこうとそういう大会にその東京大会はなってほしいというふうに思っております。ありがとうございます。ということでご登壇いただきましたスペシャルゲストのドミニク・オデットさん為末雷さん、ケント森さん、そして森正幸さんでした。皆様改めて大きな拍手をお送りください。少々お待ちください。なお、フォトセッションの時間で一般の方の撮影はご遠慮ください。ご協力のほどよろしくお願いします。